お、今日はですね、こう映ってますけどね、ナポリタンですね。しかもこのナポリタンちょっと違くて、うちの実家でずっと出されていた伝統的なナポリタンなんですよ。それがめちゃくちゃ美味しくて、僕はなんかそこら辺の喫茶店よりもはるかに美味しいなと思ってるんですけど、その秘訣はね、どれもめちゃくちゃ真似しやすいポイントで本編で紹介してますんで、ぜひ動画チェックしてみてください。